明日はすごい楽しみなことがあって、楽しみ。春コンもね終わって、春コンも終わって、そう、ゆきりんさんの卒業コンサートも終わって、久しぶりのショールームです。コンサート期間はあんまりショールームできなかったので、してみた。春コン行った、おお嬉しい。そう、昇格させていただいてからは初めてのあのショールームなんですよ。嬉しい。もっと早くしようと思ったんですけど、結構なかなかタイミング合わず今日になりました。じゃーん、キットカットさん、これ17期のみんながいる。これはね、なんか握手会で当たった方にあげました。中身はない、食べました。もうあとチョコはあの冷蔵庫に入れる派で、だからこういうチョコとか全部冷蔵庫に入れる派です。皆さんチョコ常温のまま食べますか？結構チョコって常温で売られてるじゃないですか。だけどあの常温のチョコは家に帰ってからあの冷蔵庫で冷やします。例えばトッポとかでも全部冷やして食べます。なんかあの常温だったら柔らかいから。なんか何でも冷たいのが大好きで、なんか飲み物もほぼ氷入れたくなっちゃうし、なんかあとはあったかい飲み物とかでもなんかゆるく、ぬるくしちゃいたくなります。猫舌でかき氷好きです。冷めた子だねって。そうかもしれない、冷めてるかもしれない。あとはじゃん、春コンでなんか名刺、これ皆さんも知ってるのかな、皆さんも多分持ってる方いると思うんですけど、じゃん名刺いただきました。名刺っていうかシール、なんかシールっぽいけど、なんかこんなにあって、こんなにあるんですよ。だからちょっと名刺代わりに使おうかな。こういう橋本恵理子です。なんかねこのポーズしてるじゃないですか。なんかこれあれ、なんか最初のおばあちゃんの前のなんかメンバー紹介みたいなやつであのこれあったんですよ。このなんかみんなの VTR みたいなんで、私このポーズしてるじゃないですか。でも本当は最初このポーズで、だけどこのポーズした時になんか私あのめっちゃ指が反ってるんですね。今何もしてなくてこんくらい指が反ってるんですよ。でなんかこうやってやったら、あなんかそんな指反らなくて大丈夫ですよって言われて、でなんかこうやって やってもなんかちょっと変になっちゃったから、なんかずっとなんか指私反ってるんですってなんか言ったら、あのポーズ変わりました。なんかあご名刺かな、シール、これもでもお母さんが来たらお母さんにあげます。全部グッズとかは
お母さんが大阪に持って帰ってくれるので、あとこれあとはてかまゆちゃんの生誕祭って終わったのかな、もうなんか普通20時半までじゃないですか公演、2時間くらいもう終わったんですかね。どうなんだろう、でも生誕祭だから長引くかもしれない。今終わった、今終わったんですね。じゃーん、これはゆきりんさんのゆきりんさんの卒業コンサートのやつで、じゃーん、なんかアクスタで組み立てようと思って、お部屋に飾ろうと思って、ちょっとおー、なんかお部屋に飾ろうと思って、だから今からちょっと組み立てよう。みんなはこんなクスタはしまう派ですか、それとも組み立ての派ですか。私はお母さんに渡すからいつもあんまよくわかんないけど、でもちょっと飾るならば組み立てたい派ですかね。でもなんかアクスタってよく皆さんご飯食べる時とかになんか横に横に置いたりしてますよね。組み立てますって、おお、なんかほらなんかさ、みんなさんがご飯食べるときになんかこうやってこんな感じに、なんかえいちゃん今日は一味食べたよみたいなんで、こうやってこれでなんか X とかに載せてくれて見てます。見てます？なんかよく見ます。これはどっちなんだろう、どっちでもいいのかな。あ、でもこうしたらハート向き合わせで、うー、え、なんか大丈夫かな、なんか向き合ってハートしてるみたいで、すごいいい感じ。そう、画面が映っちゃう。あー、いやー、じゃーん、できました、できた、すごい、おー、いいですね、これ相思相愛って感じ。これ飾ろ、自分のお部屋に飾ろ。今日ショールーム始める前にちょっとお部屋掃除して、なんか急にお部屋掃除したくなる時ってありますよね。そう、私の字なんかめっちゃ大きいんですよ。しかも筆圧濃くて、私字がなんか普通に書いてて力強く書いてないのに筆圧が濃くて、なんか全然字書かないのに、なんかここに勉強箱できちゃうんですよ。ん、あ、ちょっと待って、ハーツさん頑張った、ありがとうございます。タケルさん、クマ、ありがとうございます。ちょっと待ってください。あ、ビビアンドベベさん、タワーありがとうございます。嬉しい、ちょっとありがとう。ビビアンドベベさん、これは多分昇格お祝いのタワーですかね。ありがとうございます。この前もオンライン話し会ありがとうございました。イエーイ、やった。うん、嬉しい。じゃあこれお部屋に飾ってこようかな。ちょっと暑いから
一回暖房消しますね。消えた。本当消えました。明日早起きかな、どうだろう。タガギーさん、もう桜餅ありがとうございます。 MR さん、虹色の詩、トシちゃんかわいい、ミンミン虹色の詩、トシちゃんだ、桜餅と団子ありがとうございます。またみおちゃさん、ペンギンありがとうございます。嬉しい。暖房はエアコン派で、でもあのリビングは、あのリビングはなんか大きいエアコンみたいな、あのなんだろう、そんな大きくない、ちっちゃい、こんな感じの、あちょっと収まらなかった。だいたいなんだろう、もどれくらいの大きさかっていうと、何センチくらいだろう、60センチくらい多分。なんか小型ストーブのなんかあれみたいな感じです。なんかすごい新時代って感じの。そう、なんかいつもなんかショールーム始めたら急になんか自分の語彙力がなくなっちゃって、なんかびっくりしちゃう、いつも。どうしよう、なんでだろう。お話し会とか結構いっぱい普通に話せるのにアド新時代さん、アドさん、確かにその新時代とは違うけど、そう、なんかショールーム緊張はしてないです、全然、全くあんま緊張しないんですけど、でもなんかショールームしたらなんかいつもすごい語彙力だ、 お家にいるからかな。橋本ちゃんを表す絵文字、私はなんか公式ではなんかおせんべいですかね、薄焼きせんべい好きで、めっちゃおせんべいかな、なんかおせんべいがすごい好きで、でなんかおせんべいな理由は、あ違う、おせんべいがすごい好きだからおせんべいですなんか同じこと3回くらい言ったらどうしよう。ショールーム運営に言っときます。え、ズッキーさんとのラジオいっぱい、あいっぱいお話できました、すごい楽しかったです、めっちゃ楽しかった。ショールームは事前報告しなくていいの？え、どういうこと？たくさん、くま、ありがとうございます。くま、よしてるさん、虹色の星ありがとうございます。配信するのに運営の許可いるって、そう、昇格したら自由にショールームできるんです。あの研究生の時はなんか何時何分にあのショールームしますってあの言うんですけど、昇格したら正規メンバーさんみたいな感じで、そう言わなくていいんです。そう、そう。でもなんで言ってないこと知ってるんだろう。怖い。そう、ゲリラショールームっていうのもしてよくなるんですよ。あ、本当だ。名前の横、研究生なくなってる。本当だ。
永遠プレッシャーでズッキーさんのソロダンスの時何かつぶやいてたね、可愛いって言ってた。え、誰がですか、私ですか。え、何もつぶやいてない気がする。何も、え、何もつぶやいてない気がします。あ、ズッキーさんが、なんだろう、わかんない。ゴリラショールームを頼む、確かに。え、ゴリラショールームいいかもしれない、面白そう。え、もうエリちゃん正規メンバーす。あ、なんかめちゃ、え、エリコなんて言ったっけさっき。なんかエリコなんか喋ったらすぐ忘れちゃう、なんか鶏みたいに3歩歩いたら忘れるじゃないけど、なんか言ったことすぐ忘れちゃうか、なんだったっけ。ソララが言ってた、ソララこの前言ってたから。あ、ガン見してた、そう、あれガン見するんですよ。ガン見する振り付けでズッキーさんがあの踊る前、ソロダンスする前、レミさんと一緒にガン見するのが振り付けで、それがちょうど抜かれてた。カナリスキーさん、ペンギンありがとうございます。飯田研究所みたいなテンションで配信してほしい。確かに飯田研究所みたいな時もあります。みんな研究所みたいな時テンションで配信してる時もあるし、みんな研究所確かにちょっと突っ込んでくれる人募集中ですね。マー君、クマありがとうございます。正統派清純派、あ、なんか正統派だと思ってて、だけど清純派らしい、なんか言われました。ま、なんかね、マネージャーさんっていうかスタッフさんがエリちゃんツイッターにあの 正統派であげてたけど、あれ清純派なんだよって教えてくださって、そう、清純派らしい、正統派じゃなくて清純派らしいです。でもなんかどっちもなんか同じ感じですよね、きっと。オノビさん、虹色の推しありがとうございます。ニコマルさん、アットマーク、うせき生命の人。タワーありがとうございます、嬉しい。ごめん、これもきっと昇格おめでとうのタワーかな。嬉しい、ありがとうございます。ニコマルさん、この前オンラインお話し会も来てた、嬉しい。そう、うせき生命好き。嬉しい、ニコマル、かわいいお名前、嬉しい。エリちゃんはイヤリングする予定ある？でもイヤリングだったらそのなんだろう、すぐつけれますよね。でもなんか耳たぶが薄すぎてなんかつけてもすぐ取れちゃうんですよね。たまにあのコンサートとか生写真の撮影の時に結構イヤリングつけてるんですけど、すぐ落ちちゃう。17期でジェネレーションチェンジしてほしい、やってほしい。確かに、なんか一回単独コンサートでして、単独コンサートでジェネレーションチェンジしたことがあってね、またやりたいですね。でもやりそう。でもなんか武道館のアイドルなんかじゃなかったらの時の武道館の時にも U22 その選抜の選抜とその研究生とか全部合わせた AKB 内の U22 で、うん、U22 かで、なんかあれでした、
やってました、ジェネレーションチェンジ。やったことあってね、いい曲めっちゃ。やっぱ3人で練習し、いっぱい練習したの。ズッキーさんとね、ミタさんと仲良くなれた。あ、でもなんかめっちゃ本番までずっと練習してて、3人であんな広いねコンサートで場所でなんかフルで永遠プレッシャーできたなんてすごい嬉しかったから、みんなで練習したし、レミさんとは結構なんだろう、なんだ、曲の出る順番とかも近かったから、だから一緒に合わせようって言ってくださって一緒に練習したりしました。いっぱい練習したし、本番前、1個前がアンビュランスだったんですね。ユニット曲がアンビュランスの次に永遠プレッシャーだったんですけど、アンビュランスの時に待機してる時にズッキーさんがダンスをなんかこうこんな感じみたいなの言ってくださって嬉しかったです。青春フィロソフィー、確かに手順フィロソフィーしたい。愛理ちゃんにお笑い枠って言われたの。そう、なんかね、愛ちゃんが、えいちゃんってお笑い枠じゃないのって言ってたけど、えいちゃん自分でお笑い枠ってそう言ったことないんですよ。だから愛ちゃんがえいこのことをお笑い枠って思ってたらしい。愛ちゃん、愛理、佐藤さん、そうです、レミタンさんとは同い年です。引っ越しの荷造りしながら見てます。エリコグッズ200、すごい嬉しい。なんかね、グッズ、タペストリーっていうのが、なんかポスター、私の等身大ポスターが届いたよって方がオンラインの時めっちゃいらっしゃって、なんかめっちゃ言ってくださいました、教えてくださった。えりまる、わたあめうちわさん、綺麗、ありがとうございます。お、あ、さっき桜があると思ったら、萌えさん、後幕昇格おめでとう。桜のタワー嬉しい、これ2倍のやつだ。桜タワーありがとうございます、嬉しい。これもきっと昇格お祝いのやつですね。嬉しい、桜もうそんな季節ですね。めっちゃ桜みたいな服着てるし嬉しい。萌えさん、タワーありがとうございます、ありがタワー。なんかね、オンライン話会もなんかお洋服もうなんかいっぱいプレゼントするよって言ってくださって嬉しかったです。楽しみ、ありがとう。萌え萌え萌え、一番好きなダジャレ教えて。一番好きなダジャレ、まゆうまゆう、あ、ちょっと今ちょっと微妙だったかも、やっぱなしにしよう。梅は梅で、ちょっと安全を選びます。宮城での昇格記念ライブ申し込んだよ。嬉しい、まっちゃん嬉しい。宮城牛タン楽しみ。純吉さんかわいい、ありがとうございます、嬉しい。お、橋本理子タワー、あ、橋本理子アバターだ。全国ツアー、全国ツアーあるからチャンス。でもさ、ユウってアンナーって呼ぶけど、ユウ22とかユウって呼びますよね。アンナー22以外のユウ22とか普通に言うよね、きっと。ユウ呼びするよね。あー、間違えた。17期でだけで聴覚ご褒美で劇場公演してほしい。あ、10人、確かに10人で劇場公演フルしたことないから、確かに。いいな研究、確かに。
でもみんな10周年までいたら10人でできるけどね。ズッキーさんと1往復以上の会話したことある？ありますよ。今日の21時半からのラジオでぜひ聞けると思います。あのあれだから21時半から、そう、公式 AKB のやつでは19時半になってたんですけど、正確には21時半のやつなので、21時半から皆さんぜひ聞いてください。ささやきラジオさん、ニコマルさん、クマありがとうございます。エンプレ新規でもあるのでさすがに売れました。エンプレ新規すごいすごい、そうなんだ。でもなんかエンプレ昔プッチョかな、なんか CM してましたよね、エンプレで。モニターに流れてたエリちゃんのフォトが可愛かった。そう、なんかこういうのしてて、なんか私あの時ニキビができちゃって、なんかあの時握手会だったんですけど、ニキビがここにもう顔の本当の中心部にニキビができたんですね。でそれ で写真を撮らなきゃいけなくて、でやっぱり加工もなしだからノーマルじゃないですか。であのスタッフさんが撮ってくださるんですけど、これって加工なしなのはもう分かってるんですけど、でもニキビがもう絶対に隠れなくって、これってどうしたらいいですかって聞いたら、あのスタッフさんがニキビをなんかすごく丁寧に消してくださったらしくて、ありがたい、ありがたい でした。ケンゴさん、ペンギンありがとうございます。A ちゃん踊り方可愛かったな、 A ちゃんしか見てなかった、え嬉しい。あ、ちょっとなかなかコメント追いついてなかった、エコちょっと急いで読まないと、ちょっと待ってね。自分のことうちって言ってるの、そう、なんかあの中学生の時に自分のことうちって言ってて、うちさーって言ってて、だからそれがたまに馴染みで出ちゃいます。お笑い枠って言われてどう思った？なんかそういうこともあるよな、そういうこともあるのか、そういうこともあるよねって、のそうだよね、そう、なんか確かに、なんか全部オールラウンダーになったらいいなって思いました。お笑い枠というより おもろすぎる枠、え、それがいいな、確かにおもろすぎる枠がいいな。確かにお笑い枠って言ったらなんかどう思うみたいな感じあるじゃないですか。なんかそういうなんかコントとかできないから、そう、変顔とかも絶対できないから、おもろすぎる枠がいいな。確かにそれ面白そう。ガラスのアイラブユーしたいですね。ちょっと急いでコメント読まないと、30分に終わるから急がないと。エリちゃんメール、言葉のセンス良くて充実してるのおすすめです。え、嬉しい、コジムーンさん、ぜひ皆さんエリちゃんメール見てみてください。エリちゃんメール、これって昇格後初配信、そう、昇格後初配信です。カツリンさん、クマありがとうございます。レンタルキャットさん、虹色の推し、ヤマトさん、 LA ありがとうございます、あ、間違えた、桜餅ありがとうございます。 A ブラッシャーの CD 取り出しにくいの知ってますか？え、そうなんですか。ヤマトさん、かわいい、ありがとうございます。ヤマトさん、虹色の推し、ありがとうございます。 A ちゃんは何新規？A ちゃん何新規なんだろう。好きになった時はに流行、好きになった時のシングルは多分恋するフォーチュンクッキーらへんだったけど、でも CD を買ったのはハイテンションでした。これはいつなんだろう一体。ヨウジさん、虹色の推し、ありがとうございます。お、
ミンミン桜タワー嬉しい。ミンミン桜タワーありがとうございます。すごい桜いっぱい満開だ。これも嬉しい、ありがとう。オンライン話し会も来てくださって、なんかいつもオンライン話し会の時カキの T シャツ着てて面白い、ありがとう。桜タワー、おのぴ虹色のし、ありがとうございます。りーちゃんのパフォーマンスでキラキラしてるよね、嬉しい。双眼鏡でエリちゃんとモニターのエリちゃん交互にずっと見てた。嬉しい、そんな追ってくださるなんて。でも私の、そう、うちって言っちゃう。女優さんの南沙羅さん似てるって言われない？南沙羅さん、南沙羅さん、ちょっと後で見てみようかな。A ちゃんはセンスある枠だよ。嬉しい。センスある枠いいですね。センスある枠いいかも。 A チャンネルずっと撮ってるで嬉しい。あられさん、 A ちゃんは孤児タイプ、 A ちゃんは孤児タイプ、カウンターで面白いこと言う、嬉しい。 M ハルさんいいね、ありがとうございます。 A チャンネル面白い、虹色の推し、健吾さんありがとうございます。あ、としちゃん桜タワーありがとうございます。桜嬉しい、桜タワー、としちゃん私実はコンサートで見つけてたんですよ。なんか2階席のなんかなんだろう、2階席のこういうなんかステージがここだとしてこっち側にいたの気づいてました。としちゃん桜タワーありがとう、満開。おのぴーさん虹色の推しありがとうございます。としちゃん虹色の推しありがとうございます。皆さんはいつから私のモバメ撮ってるんだろう、めっちゃ気になる。いつから撮ってるんですか私のモバメ。最初から撮ってくださってる方いいのかな、途切れずずっと。くまさん虹色の推し、ハーツさん桜餅ありがとうございます。指原さん、お文字メンバーと喋れた、なんか喋れなくて、でも小島さんとあの高見菜さんがめっちゃ近くで喋ってるのをなんかもうこんくらいの距離で見てました、ずっと見てた。純吉さんペンギンありがとうございます。なんか小島さんがちゃんひなかな、ちゃんひなとなんか円で囲まれてて、ちゃんひなとかヤギちゃん、ヤギあずきちゃんとかと喋ってて、そういうのを見てましたずっと。それでもエコのヘアスタイルはでも髪の毛のなんか雪平田雪ちゃんくらい伸ばしたいなとか思ってます。エリちゃんメール来月から取ります。嬉しい。エリちゃんメールは自分の中でいてこましたろか枠です。あ、確かにそうかも。エリちゃん昇格したら何かプレゼントするね。嬉しい。カツリン、あ、花ちゃん、クマありがとうございます。あ、だいぶコメントが落ち着いてきた。最初から嬉しい。自分は2月から2022年の5月10日、いつからモバメって始まったんだろう。最初から撮ってる。あ、M ハルさん、熊タワーありがとうございます。嬉しい。熊タワー、熊ったありがたわ、嬉しい。 M ハルさんも昨日オンライン話し会でも話できてよかったです。嬉しい、いっぱいコンサートの感想とか言ってくださって嬉しかった、ありがとう、ありがたわです。ザナトさん、おー、ザナトさん桜タワー、嬉しい。皆さんいっぱいありがとうございます。桜タワーありがとうございます。でも桜は桜でも桜の枝タワーでも2倍のやつだ、嬉しい、ありがとう。ザナと嬉しい。昨日もオンライン話し会
お話ししてくれて、いつも面白い関西弁ありがとう。ザナトさん、桜の木のやつ、桜の枝タワーありがとう、嬉しい。なんかすごい桜に囲まれて、猫も洋服が桜色になってきた。途中から17期全メンバーの揉めの時に撮った。おエイコからはね、話が聞いてないです。お試しメールの5つ目が5月22日。そうなんだ。じゃあ最初から撮ってくださってんだ、嬉しい。エイちゃんごめんなさい、パシフィコでたくさん謝ります。なんで？ダメですよ、人間そう簡単にね謝っちゃいけないと思う。エイコはいっぱい、もうね、ずっと笑顔でいましょう。どうしたんか分かんないけど。そういえば服のサイズと靴のサイズをリバースかモバメで教えてほしい。確かにオンライン、オンラインで聞くの忘れた。そう、オンラインでいっぱい皆さんいてくださってて、再販また始まったら撮ってもいいかな。おお、嬉しい。エリちゃん YouTube のショート見たけど、エリちゃんパフォーマンスいいなと思ったのでハマりました。嬉しい。福岡のみゆさん、コミオンエリイさん、アゾウシ、嬉しい。2022年7月1日本登録メール1通目だったよ。おお、そうなんだ。なるほど、なるほどね。えいちゃん明るくなった。本当、えいこいつでも明るいですよ。えいこは、えいこ明るいと思う。えいこ明るいですか？でもなんかどうなんだろう、えいこ明るいのかな。ダンス綺麗、嬉しい。あ、コメント追いついた、やったー。萌えさん、虹色の星ありがとう。とにかく明るい子、いっぱい虹色の星ありがとう。友達がエリちゃんの2枚目の絵を描いてるよ、嬉しい、やったー。え、明るい、眩しいくらい明るい、いつも切れてる感じ。それよくない、切れてないですよ、切れてないですよ。たくさん、虹色の星ありがとうございます。消えてないです。あ、キレッキレのキレ、あ、キレッキレのキレか、確かにキレッキレのキレね。あの、切れてるこっちじゃなくてキレッキレのキレね、間違えると危うく長州力さんになるとこだった。あ、長州小力さんか。オノピーさん、ペンギンありがとうございます。あ、違う、ペンギンタワーだ。オノピーさん、ペンギンタワーありがとうございます。アットマークへ昇格おめでとうございます。ありがとうございます。まさに誕生日おめでとう、嬉しい、ありがとう。ペンギンタワー、オノピーさん、昨日お話できてね、お話できたし、サインも書いたし、いっぱい、なんかもっとたくさんね、なんかお引越ししたら、お引越しするって言ってたか、いっぱいなんかたくさん会いに来ていただけそうで嬉しいです。ありがとう、のぴーさん、ありがたわ、嬉しい。皆さんありがとうございます。えいこ何歳？えいこ17歳です。今キレ違い、そっちのキレね、キレキレのキレか、そっか、どっちでもいいわって、確かにどっちでも。ハーツさん、虹ののしありがとうございます。カツリンさん、クマピン、クマだお、クマありがとう。アイちゃんがエリちゃん清純派じゃなくてお笑い枠やろっていう気に聞いたよ。だからエコはお笑い枠じゃなくて面白すぎる枠、おちゃおちゃ、面白すぎ枠がいい、面白すぎ枠がいい。それか、なんだろう、お笑い枠は嫌だな、なんか面白すぎ枠とか
なんかでも自分から面白すぎ枠とか言うのちょっと恥ずかしい。やめよう、やっぱりやめよう。エムハルさん綺麗、ありがとうございます。よし、阿部のハルカス枠、確かにそれくらい高いのもいいよね。大人っぽい枠とか確かにそうなのかしら。自分の中ではエリコは次期 S 枠なのは嬉しい、嬉しい。そうなのか。あと18分で配信おしまいだ。いやー、みんな、ソラエリコのダブルセンター勝手に湧いてた、嬉しい。そうだ、スカイブリッジ、スカイブリッジっていう誰も呼ばないけど、私とあのソララのコンビ名スカイブリッジの、あの初めてのダブルセンター曲、星が消えないうちに、どうでしたか皆さん。そうだ、それもショールームで聞くの初めてかな、多分。どうでしたか。ひろやさん2、ひろや2、虹色の星ありがとうございます。あー間違えた。おかえりちゃんにコンサートの瀬戸り演出任せたすぎるという話、え嬉しい。そんなニヤニヤしちゃう、てかめっちゃ急なんですけど、なんかエコここに見えますか、ここになんかプツンってできちゃって、これ何なんだろう一体、これは何だと思うみんな。なんかここプツンってできちゃったんですよ。でもなんかニキビとかじゃなくてほくろでもないんですね。で何なんだろうと思って、そしたらなんかここ同じところに平田由紀ちゃんもこれと同じのがあって、だからなんか生き別れの、なんか妹、なんか生き別れの姉妹の証みたいなものかもしれない。全く同じところにあったんです、同じのが。もしかして両も、確かに、なんだろうこれ、治る気配もないし、なんか治らなさそうだな、これ。肌色だし、しかも普通赤色とかさ、黒だったら、なんか黒だったら黒じゃないですか、で赤だったらなんかニキビだけど、肌色だからこれ何か起こんない、なんだろうこれ、なんなんだろう。それで勝手に治るよ、だって。え、よかった、嬉しい、治るんだ、じゃあいっか、よかったよかった。禁じられた2人したいですね。何が入ってるんだ、確かに夢と希望。スカブリスカブリの TikTok みたい、すごい、スカイブリッジ、スカブリって訳すんだ、いいね。スタック387さん、ペンギンありがとうございます。夢と希望と笑い、青春の証、確かに。ちゃんと声かけて育ててあげよう、だって。え、どういうこと、どういうこと。え、かわいい、かわいいねって、これにおはようって言ってことですか。いやだ、育ったらダメじゃないですか、治ってほしい、エリコは。TikTok してほしい、編集得意だよね TikTok ね。なんかTikTok みんなしてて、でエイコも してほしいってよく言われるんですけど、ちょっと TikTok なんだろう、ちょっとどうだろう、しないかもしれない、しないかもしれないです、ごめんなさい。 TikTok うん、ちょっとね、しないかもしれない、もしかすると。うん、タック、タクさん、タクさん、ペンギンありがとうございます。猫ミーム知ってる、知ってますよ、なんかアイちゃんがしてた、なんかミャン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 みたいなやつですよね、なんかこういうの。 TikTok 自分まだ入れてないんだよね、あ、そうなんだ。
インクの動画めちゃくちゃ可愛くてちょっと困りました。あ、そう、 AKB の公式 TikTok になんかカラコンウィンクの音源が使えないからウィンクをする動画があるらしくって、ウィンクでなんかゲームができるらしくって、そういうのをちょっと撮ったので皆さんぜひ見てみてください。でもね、ウィンク結構得意なんですよ。エリミーム、確かにこういうのですよね。みたいな、チェチェチェンチェチェチェン、あとなんだろう、なかったっけ、なんかこういうやつ、なんか首のアイソレみたいな、うんみたいなやつ。としちゃん可愛い、ありがとうございます。あとなんだろう、猫ミームって、ミームって何なんですか。猫ミームってどういう意味なんだろう。あとなんだろう、猫ミームって、美の愛され、ちょっとやったかも。ヨシテルさん、ペンギンありがとうございます。あ、ハッピーハッピーハッピーってやつ、すごい。インターネットミーム、なるほど。えいちゃんは認知早い。どう思いますか皆さん。どう。ハーツさん、虹色の星ありがとうございます。ヤギ、猫以外にもあるんですね。ミーム、流行り言葉、光線みたいなもんだよ、それ。ビーム、それビームじゃん。ミームだよね、猫ミーム、ミーム。おかえりちゃん、認知が早すぎる。異常なレベルで認知が早い。嬉しい。じゃあみんな、今お話し会が再販してるからみんな来なきゃいけないってことは、ムーミンなら知ってる。確かに見たことないけど、そんなアニメ知ってます。かわいい。もう終わった？ん？ムーミン？あ、そういうことか。あれか、再販が終わったのか。早っ！おー、次いつ来るんだろう。ようじさん、めっちゃ可愛い。ありがとうございます。嬉しい。めっちゃ可愛い。クーミンは知ってる？クーミン？クーミンって、八神久美さん？違うか。ちょっと今日終わってなかったっけ。そんなことない。あ、そう、12時までだったらしい、再販今日の。そうなの。じゃあ次いつ、次はいつ。タック3873、団子ありがとうございます。なんかすぐ終わっちゃいますよね、再販早い。次はいつなんだろう。 A ちゃんはツッコミですか、ボケですか、どっちですか。A 子どっち。4月末握手会行く。あ、嬉しい。なんか4月は生誕もあるから楽しみ。握手会で。ようじさん、クマありがとうございます。昇格後の髪型三つ編み、おお、確かに。でも三つ編みね、いいよね。カツリンさん、クマ、ヤマトさん、かわいい、ありがとうございます。ボケより、タケルさん、クマありがとうございます。タケル、ユイディさんのプロデュース公演出てほしい。生誕グッズそろそろ発送されるはず、ワクワクね。結構欲しいな、早く、楽しみです。みんなもらってたからもらえるはず。コンサート見てお母さんも、あしもちゃん一番可愛いって言ってた。嬉しい、お母さん、母ありがとう。母、豊さん、ペンギンありがとうございます。 LJK になるけどどう。だって確かに LJK 高校3年生になる。いっぱい制服着たいな。お母さんが言うなら間違いない。嬉しい。
ママ。みんなママっていう派ですか？エコはお母さんっていう派です。お父さんもお父さんっていう派です。何の勉強が得意？国語が得意です。アマケンさんめっちゃ可愛い。ありがとうございます。国語が好き。なんかね、筆者の気持ちを考えてくださいとかすごい好きです。読者の気持ち。ママ派です。お母さん派。お袋。おお。おかん。いいね。タック3873、綺麗。ありがとうございます。娘たちはパパと呼ばれています。あ、娘たちにはパパと呼ばれています。おお。おっか派です。おお、すごい新しい。おっか派、レアだ。レアキャラ。大丈夫、高校卒業してね。そうだよね。ママって呼んだらうちにはママはいませんって言われたことある。え、ママ、マミー派です。おお、確かに最近の若い人みんなマミーって言いますよね。そんなことないか。おかん派です。エリエリ、おー、急に元気なコメント。エリエリ、おー、マミーダディ派です。え、すごいアメリカン。名前呼び捨て、おー、そんな時もあるのか。そっか、そういうこともあるよね。確かにマミーっていうの、おかんって呼んで、おかんっていう人多いんだ。あだ名で呼んでる人ね。そうなんだ、確かに。ままあ、パスタ派です。おー、呼びにくそう、一回点挟むの。父、ん、父ちゃん、母ちゃん派。え、ちょ、かわいい。幼児さんめっちゃかわいい。ありがとうございます。もうすぐ終わっちゃう。長い光もよかったね。長い光、小田さんのやつセレモニーでしました。母上様。え、そう、時代劇みたい。時代劇って感じ。お父様、すごい、ジェット機持ってそう。母はお母さんとパパ。猫マンマ、猫マンマ、かつお節。ささやきラジオ、あ、そう、ささやきラジオ、あと6分で始まるので皆さん見てください。ぜひ、あ、見てくださいっていうか聞いてくださいか。聞いてください、ささやきラジオ。家族からはエリちゃんと呼ばれてます。みんな全員ね、エリちゃんと言われてます。おじいちゃんとかおばあちゃんにも、お兄ちゃんにも、お母さんにも、お父さんにも、みんなエリちゃんと呼ぶ。そう、みんなエリちゃんと呼ぶ。お兄ちゃんのことは一番上はお兄ちゃんって言ってるけど、真ん中はニックネームで呼んでます。でも一番上もニックネームかもしれない。テレビの皆さん、テレビの前の皆さんにもエリちゃんって呼ばれてる。そう、エリコ三人兄弟。橋本ちゃんでもいいですよ。橋本さんってお兄ちゃん呼ばれてた。あ、じゃあランキング読もうっと。ライブランキングいきますね。13位、たくさん、ありがとうございます。お話し会もありがとうございました。12位、ハーツさんとマーク、昇格おめでとう。お話し会楽しかったよ。お、嬉しい、ありがとう。昇格おめでとうって見せてくれてありがとう。11位、幼児、ありがとう。幼児もお話し会ありがとう。幼児、つまようじ。10位、たけるさん、ありがとうございます。たけるさんはお話し会に来てくださった。たけるさんですかね。嬉しい、ありがとう。たけるさん、たけるさん、ありがとうございます。たけのこ。9位、やまとさん、嬉しい、ありがとう。やまとさん、ありがとう。お話し会もありがとうございました。そして第8位、ビビアンドウェイさん、ありがとうございました。お話し会もありがとうございました。嬉しい、ありがとうございます。7位、ニコマルさんとマック、薄焼きせんべいの人。あ、嬉しい、薄焼きせんべい美味しい。タワーもありがとうございました。嬉しい。そして第6位、ミンミン、ありがとうございます。タワーもお話し会もありがとうございました。ミンミンゼミ。第5位、オノピー、後幕昇格おめでとうございます。
あ、嬉しい。ありがとう。あ、間違えた間違えた。おぶの。オノピーさん、ありがとう。お話し会も。タームありがとうございます。そして第4位、トシちゃん、ありがとう。トシちゃん、コンサートもありがとう。あとはタームありがとうございます。そして第3位、トップ3は M ハルさん、ありがとうございます。オンラインお話し会もありがとうございました。コンサートもタワーもありがとう。そして第2位はザナトさん、ありがとうございます。ザナトさんもコンサートお昼も、あとはタワーもしてお話し会もありがとうございました。ありがとうやで。そして第1位は、昇格して初めての配信の第1位は萌えさん、萌えです。アットマーク昇格コメントってありがとう、嬉しい。えいちゃんメール見たよ。コンサートもタワーもありがとう、嬉しい。ありがとう萌えありがとうございます。第1位は萌えでした。ありがとうございます。よし、うん、あと3分だ。今日も配信ができてよかった、ありがとうございます。おつえりちゃん、よいしょ、お疲れ様。この後ね、皆さんラジオ聞いてください。ぜひズッキーさんと、ズッキーさんとお話しました。あ、楽しかった、楽しかったです。とてもコンサートも楽しかったし、全部楽しかった。ありがとうございました。ラジオ待機してます。ありがとう、ラジオ見てください。配信サンキューやで。お疲れ様でした、ありがとう。じゃあみんな、皆さんありがとう。あと2分あるけど、まだ全然2分もあった。配信ありがとう。おやすみなさいって、おやすみ、ちゃんといっぱい寝てね。えいこは今からジュースを飲んで、裂けるチーズを食べて、でもわめを書きながらウィバースも書いて、でささやきラジオを聞きながら明日のことを考えて、あの就寝しする準備をしたいと思います。山本さん、ありがとう、ありがとう。ピンクにゃんね、そう、最近ピンクばっかり着てる。あ、本当だ、1万4000人ってすごい数字、大きい、嬉しい。やった。みんなもうちゃんと明日起きてください。みんなもちゃんと明日起きて頑張っていこう。じゃあ、あと1分、もうすぐ終わっちゃう。おやすみなさい。無事昇格できて、みんなで昇格できて本当に嬉しかったです。本当にありがとうございました。じゃあまた配信見てください。おやすみなさい。 3、2、1、バイバイ、ありがとう。